今回のランクインは、お祭りといえばこの曲にランクインされた楽曲をご紹介してまいりましょう。それでは、ランキューイン。まずは、同率第5位から。打ち上げ花火、ダオコさん。20代女性の方からは、お祭りといえば花火という感じで、夏の切ないシーンが思い起こされるとのコメントをいただきました。では、同じく第5位は、マツケンサンバ2、松平健さん。50代女性の方からは、お祭りっぽい華やかさがあって老若男女知っているからとのコメントをいただきました。では続いて第4位、カーニバルナイトパート2、嵐さん。10代女性の方からは、コンサートでも盛り上がる一曲で、切ない歌詞を疾走感のあるメロディーで歌うこの曲は、高揚感の中に切なさを含む夏のお祭りにぴったりだと思うので、とのコメントをいただきました。続いて第3位、お祭りマンボ、美空ひばりさん。40代女性の方からは、曲名もそのままお祭りのための曲、聴いていると踊り出したくなりそう、楽しいだけじゃなく終わった後の寂しさまで感じられるとのコメントをいただきました。さあ、では第2位、祭り、北島三郎さん。40代男性の方からは、日本の祭りソングの究極系とのコメントをいただきました。さあ、お祭りといえばこの曲、第1位は、夏祭り、ホワイトベリーさん。50代男性の方からは、オリジナルのジッタリンジンの時にはそれほど祭りの強い印象はなかったが、ホワイトベリーは吸い込まれたとのコメントをいただきました。お祭りといえばやっぱりビール片手にクイッといきたいですよね。以上、オリコンニュースランキューインをお相手は麦坂理恵でした。この配信はオリコンモニターリサーチ提供でお届けしました。ご参加いただきましたモニターの皆様、ありがとうございました。来週は夏の恋といえばこの曲にランキューインします。最後までご覧いただきましてありがとうございました。それでは、いい音楽を。